よし、全員揃ったようだな。今日の授業は中忍選抜試験について復習していくぞ。いいな。火の国と同盟を結ぶ各国の隠れ里では年に2回合同で優秀な下忍を集め中忍選抜試験を開催している。下忍から中忍へ昇格させるだけでなく、各国を統治する大名にその国の軍事力をアピールする場でもある。まあつまり己の国の名誉と威信をかけた戦いだと言っても過言ではないわけだ。それではここで問題だ。ナルトたちが参加した試験で見事中忍に昇格した木の葉の忍びは誰か、わかるかな？正解は奈良鹿丸だ。めんどくせえが口癖のあいつも今は中忍。っていうとあいつ俺と同じ階級か？